はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。サガエメラルドビヨンドの体験版のスイッチですね。これプラットフォームによって体験版でできる主人公が違うみたいなので、ちょっと今回はスイッチ版をやっていきたいと思います。まあ、リバースでオプション直して、で、そうだね、丸とB ボタンのその決定が変わるから若干操作しづらいな。で、始めからで卒業試験なんて楽勝よ。選べるのは白の魔女アメイヤ。これちょっと緑の時に話出てきたよね。魔女の世界に行った時に、なんとか市、緑がいた市に送り込まれた魔女みたいな話をしてた感じだったと思う。で、アメイヤやっていきましょう。魔女の力見せてあげるわ。一応システム的なところは結構っていうか大してだけど、ちょっと勉強はしてきましたので、前回よりはまあ分かった状態でスタートできるかなというところです。んー、まだちょっと最初のロードだから分かんないけど、やっぱりプレステ5の方がロードは早い気がする。宮古市西区、朝7時30分。アメイヤ、もう一度復習しておこうか。もう大丈夫よ。ロロったらそんなに私が信用できないわけ？見習い魔女の卒業最終試験だ。もし失敗したら5年は順番が回ってこないぞ。何を失敗するっていうのよ。みんなの前で私はプールクーラからやってきた魔女ですって言ってもつまんない冗談だと思われるだけよ。そうだな。この世界には魔法や魔女という言葉が溢れているのに、誰も魔法を信じていない。おかしな世界だ。だからこそこの世界はマナーを集めるのに最適なんじゃない。魔法の力で満ち溢れているのに使う人が誰もいないんだもん。ほんと私ってラッキーだわ。ただの幸運でこの世界に派遣されるのが決まったと本当に思っているのか？幸運以外に何があるっていうの？私はいつもラッキーなのよ。あ、もう行かなきゃ。最初から遅刻はさすがにまずいわ。長年使い魔としてそばにいるが、何事も運で乗り切ってきたからな。しかし今回は幸運だけでは乗り越えられないぞ。頑張れるのかアメイヤ？あ、猫ちゃんや。にゃかっこいい。今日から新しいお友達が増えます。自己紹介をしてもらいましょう。あかね先生。泉ゆめはです。関東から来ました。ゆめはの夢は立派な魔女になることです。あちゃー、もしかしてやっちゃった？この世界はもう全然普通の現実世界と変わんないのかな。魔女？関東の子ってえらいお子ちゃまやね。アホくさ。かわいいわ、ゆめはちゃん。ゆめは大事よね。魔女はやりすぎだったかな。みんなに変な子扱いだったもんな。でもあれくらい印象つけといた方がこれからの仕事がやりやすいよね。プールクーラの魔女アメイヤ・アシュリンだな。なんかいきなり世界観ちげえやつが登場したな。あなた何者？お前の魔力いただくぞ。戦闘になる。いきなりリベラティオ。
変身した。こんな街中の公園で誰もいないのか。プールクーラの魔女の力見せてあげるわ。一対一か。この辺は大丈夫です。だがまだ魔女ではない。全力で行くわよ。なるほど。見習いバビリオンサンズとかあるんだけど、栄翔って全部1ターンなのか。あ、書いてある栄翔2ターンだ。これブラッドフリーズスタン 50% 連携効果拡大。マジックブレスはあ BP マイナス2。塔があるって言っても全 BP を消耗するわけではないと思うから、まずはまあブラッドフリーズでいっか。でも栄翔しなきゃいけないよね。展開の男ヒット5しかないんだけど、これ何負け戦、それともこれで倒せる。いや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 、コテンパンにやられたわ。負けイベか。あとやっぱりちょっとロードが遅いな。これは結構気になるな。やはりまだ未熟だな。だがそういう魔力もいい。いただきだ。そうはさせないわ。え？バッハ神がいるんだけど、なんで？魔力は飛び散ってしまったか。え、ガチバッハ神じゃん。アメイヤ、大丈夫か。ああ、ロロ、うん、大丈夫よ。あれ、なんだか力が入らない。魔法力のほぼ全てを失ってしまったのだ。あやつに奪われるのだけは防ぐことができたか。にゃー。あなた誰なんですか。助けてもらってこんな失礼な質問でごめんなさい。でも無理をするな。お前にはスカイマと会話する程度の最低限の魔法力しか残っていない。これは私からの贈り物だ。御堂くんが使ってたやつかな。少し力が出てきた。ありがとうございます。少しばかりの魔法力と魔法を一つ。失った魔法力を取り戻すための魔法だ。これがあれば自分の力で魔法力を探し出せるだろう。私は魔術の女神バッハ。何者かが連接世界の魔法バランスを崩そうとしている。あやつはその一員。正体はわからん。魔法力を取り戻したら戦ってくれ。魔法を守るために。言いたいことだけ言って消えたな。あの話も本当かどうか簡単に信じることはできないぞ。魔術の女神バッハ、聞いたことのない名前だ。お前聞いたことないのか。俺ですらあるのに。でも私を助けてくれた。魔力を探す魔法も。ちょっと待てよアメイヤ。プールクーラーの魔女がプールクーラー以外の術を使うつもりか。魔女の掟を破るつもりか。神なんて認めないのが魔女だろう。そうだけどロロ、今はこの魔法に頼るしかない。魔力がなきゃ私何もできない。課題も達成できないし、プールクーラーにも帰れないよ。分かったよアメイヤ。だが僕には見えないように使ってくれ。ありがとうロロ、大好きよ。おいちょっと、こっちに来てからそこが敏感なんだ。
パーティーに加わったスカイマン。え普通に猫集め。猫集めってなんかロマサガリユニバースでなんかちょっとあったイベントだよね。世界中に散らばった猫を集めることにより特別な猫アイテムや能力を取り戻すことができます。能力だけでなく武器の威力も増していきます。アメイヤをどんどん強化していきましょう。集めた猫は猫アルバムで確認できます。まあスキャンをしていくのは一緒か。緑の線の先に魔力が落ちてる。探索魔法の一種。線はアメイヤにしか見えない。緑の先、はい。まあウェーブを追っていくのは一緒だよね。普通に、あ、電車。洛南駅から。いや、電車に追いつく。俺の足の速度見よ。ははは。電車に勝つ。え、うわ、引かれるって強靭な肉体を持っている。いろいろまあ探索できるけど、なんかまああるのはあるらしいね。であと一応、あ、電車の行き先を選ぶ。ん？どれだ。A、次電車に乗ろう。電車に乗る必要も全くない。でも早い、めちゃくちゃ早いぞ。絶対歩いた方がいい。であとフリーバトルは今回はないけど、製品版になるとあるっぽいっすね。だからまあ今は決められたちょっとイベントをやっていくしかない。おお、御堂家じゃんここ。へえ、すごい御堂家、めちゃくちゃでかいな。若干京都っぽい作りかな。こう綺麗に配置された街といい、まあ、とりあえず先行こう。こんなことやってないで。ビジョンの種類、びっくりマークがメインストーリー、サブイベント。そう、なんかサブイベントとか進めていくのもやっぱいいみたいだけど、猫。アメニアの魔力が実体となった魔力猫。全然似ていない。僕の方が100倍優雅だ。この世界に馴染むイメージに実体化した。なるほどね。ブラッドフリーズ。オリエンタルショートヘア。全然さっきと違えじゃん。頑張りましょう。戦闘ができるくらいには頑張んないと。お、まだまだあるね。東大元暮らし。自宅の庭に猫がいる。これもなんか一個だけかな。ここが自宅なんだ。よし、やってみよう。シャルトリュー、トゥインクルスター。これ銃。装備品に変化する猫。え、だって何装備してんの。人形も何も2人しかいねえじゃん。あ、一応アメヤこの形なんだ。体術になってる。え、どうするべき。術なんだから片手剣。うん、くくりの方がガード率 2% 高いけど、ちょっと一応フルフル装備しとこう。ローブ、フード、ナックルカバー、革。てかロロって何装備してんの。猫の左爪、右爪。あ、あとね、武器2つ装備できるのは人間種だけらしい。まあいっか、とりあえず行けるとこ全部行っちゃおう。アビシニアン、マジカルニャンボー。え、マジカルニャンボーって何。これ一個一個見なきゃダメ。
頭蓋も持ってんな。あ、銃も持ってんじゃん。猫武器。あ、知力上がるね。マジカルニャンボーと武器力弱。ちょっとティンクルスター持っとくか。知力上がるし。あ、ちょっと待って。バトルで使える技が術。このまま装備を決定しますか。はい、ちょっと待って、これで術も見なきゃダメ。パンチ、あ、なるほど、こっから普通に覚えていくんだ。一応精密射撃と気合射撃とマジカルニャンボーって何。ブラッドフリーズか。よし、パンチいらなくね。外す。OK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 。これでいこう。で、あと一つ。バーマン。シャイニーブロッサム。必要最低限の魔力は取り戻せた。子供たちに魔法の魅力を伝える。それくらいの魔法は使える。マナの収集を始めよう。こっちが本来の目的。時間って嫌い。機械に起こされるなんて最悪。アメリア・アシュリン様ですね。私はプールクーラーから送り込まれた術師、獣士が、あなたにお仕えしお守りするのが仕事。こちらでは加藤忍と名乗っております。最初のトラブルに間に合わず申し訳ありませんでした。今回の件をプールクーラーに報告するかどうか。ちょっと今急いでるから。アメイヤは大変な目に遭った。使い魔、獣士と会話できるとはかなり年を得た使い魔。使い魔なんぞ、そんな口の利き方をされる覚えはない。へえ、敵対だな。しくじったらお前のことをプールクーラーに報告する。ちゃんとやれ。あ、加わった。加藤忍。歩く人形。モンスターがいるね。3人しかいねえんだけど、でも。しかし、行くしかない。拾ったもの全部装備した方がいいのかな。歩く人形の話。聞いた聞いた。コツンコツンって足音をさせながら歩き回る。恐ろしい。歩く人形、魔法の力を見せるのにいいネタ。何の話。面白い話な聞かせてよ。ユミハちゃん、何やじゃ。お前オカルトに興味があるんかい。それやったら一緒に見に行こう。歩く人形。え、見に行くなんて話聞いとらんよ。泉は行くやろ。宮古市のことをいろいろ知っておいた方がいい。歩く人形が宮古市と何の関係があるか分かんないけど面白そうだから行ってみよう。塾で質問しとって遅くなったことにしよう。なるほど、帰りの時間が遅くなった言い訳ね。おお、こいつは名前がわからんけど、あいつじゃん。ゴミ箱でも動かして脅かしてやろうって思ったけど、本当に人形が歩いてる。クグツだ、クグツ。え、マジガチで来たんだけど。ユミハちゃん、こんつい、この子に乗じて抱きついてきやがった。優しげなおじさん。そうか。ケンタロウ、こんな時間まで帰ってこないなんて何やっとるんだ。くわ、止まれ。止まった。私は魔女アメイヤ。魔法の力であの人形の動きを止めました。もう大丈夫。うわぁ、止まってない。やっぱり魔力は弱っている。でも今はとにかく逃げた人形を追いかけないと。さすがあの人形も倉庫の中までは追ってこないだろう。ユメハちゃんがいない。マジか、ケンタロウ。今は人形に見つかるわけにはいかん。このまま隠れてよ。
待ちなさい、こんなところに張り込んでどうするつもりだ。くぐっなんだよ。誰か隠れてる気配がする。おめえ様、住所15413837、こちらでは加藤忍と名乗っております。くぐつ、止めるのは難しい。魔女の力を見せなきゃマナは手に入らない。バッハ神コピーじゃーん、バッハ神登場、私も手を貸せよ。えどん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 仲間になってくるな。あれ、これ5人揃った？なんかノリが全然違えな。あ、4人しかいねえわ。バッハ神コピーコピーだから普通に弱えわ。アグニゼロ、お、中火器、術、太陽光線、超風持ってんじゃん。なるほどね。バトルスタート。まずはね、製品版が発売される前にアメイヤ、油断するなよ、バトルになれないと。で、もちろん連携はしていきたいんだけど、何も連携できねえな。スタンプ、アンプ、期待しすぎちゃダメよ。太陽光線ちょっとやってみるか。栄翔一旦アメイヤ様で、ブラッドフリーズ2、てか戦闘がこれなの？緊張感のないで、1ずついくか。猫ひっかき、ミス。技が持つ連携範囲をつなげて仲間と攻撃を連続させることで高い効果を上げることができる。この線のこれをつなげると連携になって、と呼ぶ。で、ミドウ君の時間に敵が挟まってても連携したみたいなこと言ったけど、間に敵が挟まってさすがにダメらしくて、で連携値 50% を超えるとオーバードライブが発生する可能性がある。で200を超えると確実に発生する。あとは私がみたいな感じですね。で独壇場は左右、今この状態だね。左右が何にもない状態だと2マスずつ独壇場が発生するみたいです。ちょっとやってみよう。でリザーブ解除は、そう、これでねリザーブ解除できるみたいなんだよね。ただ行動がこっちの方が遅いからな。加藤くん、なんとかしてくれ。リザーブ解除技、あ、氷雪剣、これヘイト消去じゃねえかよ。挑発、まあいいか、ちょっと一回食らうか。じゃあ独壇場、ちょっと BP が残っています。なんか BP 全部使うみたいな感じだったんだよな。敵の技の属性に反応することで、その直前に割り込んで先手を打つことができる。これをインタラプトと呼ぶ。悲しい、独壇場じゃなくなっちゃったよこれで。しかも敵防火銃使ってるから、じゃあこれで1でしょ。アメイヤ、無理するな。2でしょ。ほらほら頑張って。3段、おお、すげえ、めっちゃつなげられる。気合、あ、術プラス 10%、 まあ最初に食らっちゃうのはしょうがない。ガード決めてください。倒せんな、これは確実に倒せんな。私の技も捨てたものじゃないわね。てかこいつなんで襲ってきたんだ。で、こういう道具を使って武器を鍛えていく。まあ防具も鍛えられるけど、アメイヤとか LP 減ったまんまじゃねえかよ。最初のやつにやられた分だと。でもバッハ神とか普通に、まあ、コピーではあるけど仲間になるんだ。
なんかエメラルドビヨンドの前にサガスカもちょっとやりたくはなってきたな。アメイヤの名に応じて命じる、止まれ魔女やて。あの姉ちゃんかっこええ。それじゃあさよなら、早く帰りなさい、父さんに怒られる。何や泉、どこへ行っとったんや。一人で怖かったよ、ひどいよ二人とも。すまんすまん、お前の好きな魔女の姉ちゃんが出てきた。お前も見れたらよかったのにな。あ、猫ちゃんこんなところにいたんだ。うちのペットはちょっと変わってる、びっくりするぜ。ガトリングニャン、物騒なものを手に入れたな。マナがちょっとたまった、思った以上に苦労した。最初にしては上出来。変な仲間が増えたな。え、こいつ来るの？ググえ、でも銃結構役立つからな。そう、銃はね、なんだっけ、リザーブっていうのはなんか敵がハテナハテナハテナを使ってきた時に解除できるらしい。エメラルドビジョン、これまた全部手に入れるのかな。まあいいや、一個ずつやっていこう。お昼寝猫、知力プラス2、普通に強くなったんだけど。これネコシュシュ、ネコ集めも大事だ。だがまだも集めないとプルクーラに帰れない。バランスを考えながらやろう。え、いやでもなんか全部回収したいよね。カエルはだって普通のあれでしょ、ストーリーでしょ。もうどんどん拾っていくよ。マジカルハーモニー杖、なんかがプラスイッチされてんな。また旅チャーム、知力プラス2。これなんかガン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 手に入れていいの？知力プラス2、いやもうやれるだけやりたいよこれ。知力プラス2、めっちゃ知力上がってくやん。知力プラス2、よし、じゃあ行きますか。また学校か。ちょっと装備だけ確認しよう。マジカルニャンボー、トゥインクルスター、気合射撃、ガトリングニャン、気合三段。いやなんか五行がめっちゃ落ちるな。あ、五行ってあれか、術か、なんか術のなんかが多分増えてんだな。氷、火、雷、その下二つがわからん。シュボグローブ、え、術師のローブって絶対爆破死んだよね。そうだよな。副防具、余ってんのがあれ、なんか手に入れなかったっけ。狙わせやすさアップ大。アメイヤちゃんなんか装備できないの？あ、アメイヤちゃんしか装備できないのか。猫シュシュ、あ、知力上がらない。てか知力高っ。どうしよう、なんか上げときたいよね。ザンにめちゃくちゃ弱くなんな。これはトツが弱くなんのか。いやでもやっぱちょっと魔力上がるのはいいな。え、だってバッハ神でいくつあんの？ 25。 バッハ神より知力が高い。よし行こう、大きなカエル。お池にでっかいカエルがいる、見に行ってみ。カエル？なんで私がカエルを見に行かなきゃいけないの？ほんまはカエルが怖いんや。カエルは苦手だよ、ね、
でっかいカエルなんぞ見たことないだろう。関東とか関西とか関係あんの？あのカエルはよし、放課後見に行こう。むしろ好き。あのカエルは絶対一見の価値あり。大きなカエルが出るらしい。普通。これちょっと待って、なんかある？あ、これしかない。あ、鍛えてないな。そういえば武器とか。まだ素材が少ないか。いやー、なんだこいつ。君たちもカエルの観測に来たんですか。おっさんも。ぜひこの目で見たくて。すごく大きいね。もう出てきた。ってんなわけあるかんないやこいつ。こっちに向かってきてますよ。何か物騒なものがついているように見える。逃げるぞ。いつの間にかおっさんもおらん。アメイヤが命ずる。この少年を襲うのはやめなさい。止まった。強制的に動きを止める。あれ、さっきのって加藤さん、もしかして怪しいおっさん。とりあえず5人はいるよね。で、ちょっと術陣形。あれ、ちょっと待って、なんか変わってんだ。それは変わってるか。フリーファイトすらないんだけど。デザートランスはある。1番を取りにしてる。防御力は、あ、でも2345ダウンするんだ。初期 BP 高いな。サーバントガード、パワーレイズ、術、コストマイナス2。両翼陣はあってね。エレメンタルパワーすごくね。 BP 変化しない。全員の攻撃力ダウン、防御力ダウン。それはちょっとな。連携すると BP プラス1。とどめの次のターン、陣形効果。まあ、連携陣、とりあえず最初はもうこれだな。よし、行きましょう。で、どうしよう、調布を、あ、2ターンか。ちょっと調布使いたいな。栄翔に入ろう。敵全体連携された。いかん。連携率が上昇し、仲間の思いがシンクロすると限界を超えた連携が発生することがある。これをオーバードライブと呼ぶ。17、26、超風。戦っていると無意識に体が動いて、装備中の武器に応じた新しい技を繰り出すことがある。これをひらめきと呼ぶ。うお、いいね、反応射撃。さて、独断場も取れないからな。とりあえず敵の数を減らしていくか。バッハちゃんは栄翔中だしね。リザーブ解除、これは関係ないな。ダガージョ強そう。強襲騎馬、切り払い。いいね、いいトラップ。クグツは動きを模倣することで他者が使用した技をその場で再現し我が物とすることができる。これを映し見と呼ぶ。
くつは種類かな、人の人っていうか種類の。あ、こいつ連携になっちゃったよ。その分リードしてやる、ついてこいよ。さあ、え、強風しかも最後じゃん。倒せるやつはでも倒しときたいよな。攻撃はでも1だな。ん、ちょっと待って、地上走者切り払い、これで連携取ろう。でこいつはこいつでちょっと C を減らしといて精密射撃、あと調布に任せる。で初手食らうのはしょうがない。食らう、風穴開けてやる。いいね、追加連携ボーナス。もう一回やり直しっていうこと。みんな力を貸して。いけ調布。どうなの、もう一度私を信じて。2ターンかかるっていうのかな、その3ターンかかるかね、全部で。これもこれいいんじゃないでしょうか。このまま押し切る。魔導いたぜ。お、なんかマグを持つ者やモンスターは倒した敵を吸収してその技を振るうことができる。モンスター枠あるんだ。なるほどね、サガっぽい。革のブーツ手に入れた。加藤上がった。この区別なんで仲間になったの、理由がわからん。魔物は闇に消えなさい、とっとと帰れ。なるほど、そういうことなんやな。なんや、心配してくれな。魔女の姉ちゃんが助けてくれた。多分また会えるはずや。さっきのおっさんは私も見てない、変なおじさんだったね。猫エキゾジックショートヘア、知力4、知力がどんどん上がっていくな。やっぱ魔法使いってことだな。そうすると罠が溜まった。レン君、私の正体に気がついた。あの少年一人がそう思ったとしても何も問題はない。他の人は信じない。だからアメイヤの活動に障害にはならない。学校じゃいろいろやりにくくなる。かなり強引な子だからな。重視が何とかする。魔法は使えないがいろんな小道具が持たされている。記憶を消したりする。アメイヤはそういうことを気にせず活動する。それが試験のルール。さあまた猫探しか。ちょっとね、アメイヤの装備を変えました。この剣かっこよくない？シャイニーブロッサムですね。術コストマイナス1なので、ただね、5行の性能が結構下がっちゃったんだよね。マジカルニャンボ全部3上がるんで、それが全部なくなったんだけども、まあ、術コストマイナス1は結構いいかなと思うんで、かっこいいし、こっちを装備させてます。で、あとそうだ、これ装備したら、それに対応する攻撃を入れなきゃいけないんで、強撃か気合強撃か、同じコストだったら術 20% でこっちにしよう。これでいきましょう。また猫探し、別にこれなんだっけ、びっくりマーク入れる必要なくないか。知力2、
パチ力なんだな。でここもう知力にラグドール。猫ってそんなにいっぱい種類いるんだ。ま、犬派か猫派かって言ったら完全猫派なんだけどね。ラガマフィン知力に、え、今知力いくつある？ちょっと48とか。やっぱ術使わせた方がいいのかな。そうすると術はマジでね癖が強いからね難しい。お化けブランコ、レンとケンタロウが誰もいない公園を覗いているようだ。モンスターいるね、楽勝。ブランコ、ブランコが揺れるまで待つん。この目で確かめる。大人は街道を通る車の振動と言ってるけど俺は違うと思ってる。やっほー、ゆめはちゃんびっくりさせないでよ。ブランコ一緒に見よう。ブランコは勝手に揺れる。何それ、本当にウォーキャー乗ってるの？それを確かめる。学校では有名な話。あれ、ブランコ揺れてね。確かに揺れてるけど誰もいない。誰か乗ってるブランコに。おお、人影。ほんまや、ようわからんけど何か黒いもんが。こっち見とる、絶対見とる。うわー、さよなら。逃げんの早すぎやろ。お、モンスターアメイヤが討伐してやるって思ったけど無視されてる。ま、準備は大丈夫でしょ。あ、でも鍛えとけばよかったかな。武器。そろそろアイテムも溜まってきたからいけるような気がするけど。3体。ここは私が。まずやっぱりちょっとね、術を詠唱に入りたいんだよね。そう、術詠唱しとけばさ、一気に畳みかけられるから。こいつ人狼じゃねえかよ。どうした人狼。あの時はめちゃくちゃ助けてくれたのに。まあ、ちょっとこいつと太陽光線リザーブ解除できるからな。なんとなく散らしとくか。ドイツを狙っていいんだ。で、あと結局一人しか攻撃できないから、これなんかもうこれでいい気がする。行動しない。ブラッドフリーズ影響開始ガッ。あ、素早さか。あ、連携措置でアーマーブレーキガード30目なのかよ。え、早ない敵の攻撃。地上操作も効かないな。じゃあちょっとここは普通にこいつらの連携なんとかしたいんだけどな。これリザーブできるんだよね多分。はてなはてなはてな、先にやればだけど。アピールスラッシュ挑発か。ディフレクト、ちょディフレクトしとこう。全然ダメージを与えてないんだけど。34プロテクト。自身への攻撃を受け流すことや身代わりとなって敵の攻撃から仲間を守ることができる。これをプロテクトと呼ぶ。これ自体はカットできない。みんなで決めるわ。手足だな。おお、ビッグ3ついてこいよ。あれだしな、このターン意味にし、おープロテクトしてきた。リザーブ解除。結局どうなった。これ繋がっちゃうな。精密射撃はやっぱここでやっておくか。で太陽光線でもスタンバイさせておきたいな。アーマーブレイクちょっと打ってほしい。ダガン城はチェイスか。なるほどね、チェイスは攻撃した後にやるといいんだよね。
どうせ連携つながんねえから。こいつで切り払い、こいつ、これでいいや。痛いです、やばいです。あらかじめ標的を定めておくことで、その敵の行動後の隙をつき奇襲をかけることができる。これをチェイスと呼ぶ。ここで攻撃をしてくれて、はい、連携にはならないのか。痛い。加藤くん壁役っぽいけど壁ほどの性能はないな。アーマーブレイク早いな。この次のターンの行動順がどうやって決まるのかがようわからん。あいつがハテナハテナハテナになってる。これあっち行っちゃうか。アピールスラッシュ挑発。お前は壁だもん。ヒット半分くらいしかないけど。いったー、やば、死ぬ。よしよしよし、連携ガブされてる。でもリザーブ解除した。ウィーク倒した。いや連携つながるってやっぱ全然違うな。連携ゲームだよ。やり直しとは違うぜ。オーバードライブ、オーバーキルでしょ。もうこれランクアップした。すっごい楽しい。楽勝かって言われたらあんまり楽勝感はなかったけどね。すごいでしょ。よしよしよし、技術力か。金の帯同、お、めっちゃ上がった。ロロちゃん、おう、ヒットポイント。ロロどうなの、なんか武器変えらんなそうだよね、猫だし。あ、だからモンスターか。モンスターを吸収しろってことか。どうやら今の子供は、あ、違う違う、魔物は子供を狙うやつだった。無視されるのは嫌い。今回も失敗してしもた。何が。泉はいつもタイミングが悪い。あんたもな、魔法の姉ちゃん。よくわからないけど気をつけて帰りなさい。さよなら。もう少し待っててくれてもええやないか。ケンタロウくんたら私より先に逃げちゃう。ごめん、ゆめはちゃん。てかこいついつも女の子置いて逃げてんな。怖い思いして損した。お前らももう少し早く戻ってこんから。え、なんでもない。ほら帰って。変なレン君、足元に猫がいる。猫の魔除け鈴。お、溜まっている。さっきのマナがカウントされている。正体がバレたわけじゃなくて私と魔女を合わせようとしてくれた。いい少年だな。絶対不可能だけど。そんな言い方したらかわいそう。むしろあの少年は今幸せだよ。卒業試験終わり方が楽しみ。さあそしてまた猫探しか。聖堂の猫、じゃあ猫捕獲しましょう。どこだ、ここか。酔っ払い猫、セクシーボール、知力2。また知力が上がっていく。で上、知力に。いやすごくないか知力。ラパーマ、バーミリオンサンズじゃん。どうなの。でもバーミリオンサンズ絶対さ待機時間長いよね。待機時間がマイナス1になるやつとかないのかな。むしろ
術見ましょう。なんかいろいろあんな。呪縛麻痺 75% え、すごくない？あ、これ対応している術あるね。これ金っぽいやついくか。わかんねえ、そのあのリザーブ解除。あ、なんか呪縛いいかもな。マジカルハーモニーは連携範囲拡大。あ、これあったね。バーミリオンサンズ、金。暗闇 75%、 A ショータン2ターンか。術はちょっと入れるだけ入れておく。反応射撃って何？あ、インタラプトか。あ、反撃技か。なんかやっておくのありかもしれないけど、なんかやっぱ術使い難しいな。ちょっとバーミリオンサンズも入れとこう。1個開けておく一応。でロールで霊威力、術威力、これは？あ、術威力。じゃ、金のか。え、金。金メインになってるよな。もう分からん。で、霊なんてでも使う？フラットフリーズってなんだ？このマークは何なの？あ、金になってんな、でも。金メインで上げていけばいいんだ。もうそう信じよう。で、あとはちょっと強化したい。マジカルニャンボーは強化できねえのか。スバイ、シャイニーブロッサム、ブラッドイーグル。え、何強化する？ブラッドイーグルにしとく。フライチ、精霊石、いや、だいぶ使うな。ちょっと待って、このままにしとこう。やっぱり一回こっち行こう。聖堂の猫、連接世界。ああ、天の岩戸があるところか。この建物の中にある。何か嫌な予感がする。毛が逆立ってきた。緑の線は岩の扉の中へと続いている。偽女神アメイヤを外へ連れ出して何をする気だ。偽女神は私、あの女神は本物だから、この導きも本物。話がややこしくなる。女神様の魔法はいつも正しい道を示してくれる。試験中の魔女が世界から抜け出すなんて話聞いたことがない。てか天の岩戸ってこんな簡単に入れるの？一般人でしょ一応こいつら立場的には。しかも小学生だかなんだか分かんないけど、そんな人たちが簡単に入れる場所なんだ。あ、来たね、深海。また来た、冥界。そうか、魔女の間では冥界って呼ばれてるんだっけ。次をここを取るのはプールクーラーに帰る時だと思ってた。これからどうするのか。バッハ神の魔法で行く先を探す。連接領域では次なるリージョンへ向かいましょう。あの扉、この魔法があればもう冥界でも迷わない。ちょっと遠い、こういう時はこの魔法。魔力への扉、私には分かる。この先には寒い世界が待っている。寒いの嫌だな。へえ、エメラルドライド。連接領域でエメラルドライドボタンを押すとウェーブ地震に乗り高速移動することができます。え、早く動けんの？お、すごっ。イエーイ、確かに早い。こんくらい早いといいな。先生がいる。ちょっと待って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 、早すぎて制御不能だ。一回降りよう。で、先生、誰かの使い魔にも似たような気がする。
する。うわ。そうで、先生の試練はね、まあ自分で受注するのもありだけど、オート受注はね、オンにしておくのがいいみたい。全員生存。あと、いけそうなのが連携率 200% だよね。で、オート術はオンにしておきます。OK。じゃあ、これで次の世界へ行くのかな?というところで、多分2世界分やる感じになると思うので、第1世界、これで終了して、次回はこの中に入って第2世界やっていきたいと思います。というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価していただければ幸いです。